に感心するまもなく自己車両に目を凝らす。探っているもの、それは横転したトラックからバッテリーオイルが漏れて引火、爆発する危険がある。直ちにバッテリー端子を外しにかかる。高速事故ではさらなる一時間を未然に防ぐのも彼らの大事な任務なのだ。災害、交通事故、水難救助、特別救助隊は常に想像もしない任務に備えている。そんなある日、彼らに意外な任務が飛び込んできた。Thank you.